台風4号は温帯低気圧に変わりましたが、神戸地方気象台は大雨による土砂災害に注意するよう呼びかけています。台風4号は今日午前9時に九州地方で温帯低気圧に変わりましたが、大気の状態が不安定となっていて、神戸地方気象台によりますと、明日朝までの24時間降水量はいずれも多いところで北部60ミリ、南部100ミリと予想されています。兵庫県ではおとといの大雨により地盤が緩んでいるところがあり、気象台では土砂災害や河川の増水に注意を呼びかけています。